Welcome back to Yakuza 6. Meanwhile, before I woke up, I took a nap. Grey Man. I haven't seen you before. しかし、宇佐美優太が、ローを仕留め損ねた以上、ローは必ず秘密を暴こうとする。70年、守り続けてきた秘密が、今になって晒されるわけですか。この道の秘密は、私の血であり、肉であった。男たちの犠牲の上に行ってきた。 Yo, in this time, I'd like to offer you. そうだろう。 Four cookies! そして、この先も守り続けるためには、また新しい犠牲が必要になった。Actually. やってくれるか。 Five cookies! I have even better proposition.A stack of 2, 4, and 3 cookies. Boss が火事乱闘騒ぎの後姿消したってんで、採用会はパニック状態だ。連中はボスが誘拐されたと思ってる。それがこの店にいると知れりゃ、何が起きたっておかしかね。分かっている。俺もそこまで長居できるとは思ってない。だがローにはまだ聞かなきゃならないことがあるんだ。おう、オールマン、だユータ、ジミー、这就是你弟弟。可爱吗？嗯。但是，你们必须今天道别。为什么？因为，这孩子，只是我们郎家的保险。听好了，吉米，你要好好记住。这是我们领导纪王会这个组织的宿命。为了维护组织，就算是自己的亲骨肉，也必须舍去。This is the words. 您说什么？ Listen, trust me. It works like that, okay? It's like when you get a zit on your ear. 只有你是我的儿子。Behind your ear. 老爹，喂，老爹，你在听吗？为什么不准我们进出日本？你只要准我和 H， 我们现在就能把那些被暴对法给绑紧的日本黑帮一网打尽。老爹，你给我个机会吧。No。你还没完吗？不行就是不行。纪王会不可侵犯日本。我们已经同意扬名联合会了。哇、wow. ！难道跟日本向下一个小小组织的约定，会比咱们自己组织的发展更重要吗？对，就是那么重要。哇、wow. ！你难道不懂对组织首领的礼貌吗？Not like I have to do either. I wouldn't have any. I eat mid-video. 老爹，不，老大，你也知道现在纪王会的状况很苦。警察到处检举贪污罪，咱们已经无法在中国国内赚钱了。但纪王会从以前就把黑孩子给送进日本。现在都已经打好打进日本的底子了，为什么不动手？We need time. 给我个机会吧，老爹，我绝对可以支配东京。
你怎么支配？东京有个东城会守着，嗯哼，就算暴对法绑紧了他们，那群黑帮不会白白的把他们的领地给你。那咱们再利用阳明联合会就好。What the hell？只要利用那叫什么的伪道的秘密来强迫克鲁斯听话就没事了。 You know the secret。 你把那秘密告诉我，我再来让克鲁斯把我跟 Ed 带进神事庭里。 Wow。 到这地步我们就能简单的掌握那条街。太短见了，克鲁斯哪会那么简单听你的。 Yes。 他当然听我的，连接受黑孩子这种没利益的事他都做这么久了，那伪道的秘密对他来说就是那么重要，不对吗？我小时你跟我说过，为了维护组织，就算是自己的亲骨肉也必须舍去。 Yep。 Jimmy 现在就是舍去联合会的时候。 Jimmy you pissed head。 You're not American? You're very anti-American。 告诉我伪道的秘密是什么吧，老爹。的确必须告诉你一个秘密。什么？我们已不能用伪道的秘密来威胁库鲁斯，因为我治療してくれたのか。親切心じゃねえよ。目の前で死なれちゃ気分悪いからな。それだけだ。そうか。兄貴、ローが気がつきました。Hey, finally up. Let me assault you with a question.God be damned. Daijoubu ka? Question time. Sewa wo kaketa yo da na. Warui ga amari jikan ga nai. Asia gai de no hanashi no tsuzuki ga kikitai nda. Hanaseru ka? Na. Matta. Sono mae ni hitotsu dake. Ora deka da.あんたの話に犯罪に関わることがあれば見逃せない。それについてはお前もだ、キリュウ。分かってるな。伊達さんは伊達さんの判断で動いてくれて構わない。俺もローも無条件に従う。ロー、あんたもそれでいいな。今さら何かを隠し立てして逃げ延びようとは思っていない。Thank you。分かった。それじゃあロー。あんたたち採用会が日本に来た経緯、そして登場会との構想の理由、そしてその根底にある尾道の秘密とは一体何なのか教えてくれ。まず尾道の秘密についてだが、私はその真相を知らない。なんだって？それじゃ話がめちゃくちゃじゃねえか。兄貴、やっぱこんな男信用しちゃいけませんよ。広瀬のおやっさんはめようとして話でっち上げようとしてんだ。落ち着け雄太、話を続けてくれ。尾道の秘密とは、採用会の先代である私の父親とクルス・タケルとの間でやり取りされたある計画のことを指す。ある計画？日本が世界を相手に戦争してた頃のものだ。おそらく軍事機密に関わる何かしらの計画なのだと。その頃まだ陽明連合会は存在していない。つまり岩見造船と先代の採用会とで何かの取引があったっていうことか。そういうことになる。そして私が初めて尾道の秘密の存在を知ったのは
1985年、父は死ぬ直前、それがクルスのアキレス腱となる代物だと話していたが、具体的な内容までは明かさなかった。ただ父の死後、私の手元にはその秘密を解く鍵となるものだけが残された。鍵となるもの、何なんだそれ。尾道のある場所を示す暗号らしい。あいにくあれから30年経った今も、私にはそれを解読できていない。30年前か。Exactly when I joined the Tojo Clan. I was a young Tojo boy. この日本という国が空前絶後の好景気に沸き、表社会も裏社会もこの世の春を謳歌していた時代だ。その頃には岩見平蔵もクルス・タケルというもう一つの顔を持ち、岩見造船会長という表の顔、陽明連合会会長という裏の顔、二つの顔を使い分けることでフィクサーとしての地位を確立していた。確か陽明連合会が急速に力を持ったのは戦後すぐのことだ。もしかするとその尾道の秘密ってやつが原因で、クルスは裏社会に足を踏み入れたってことか。クルスがなぜ裏社会に足を踏み入れたのかは私にはわからない。だが岩見造船という大企業の会長が極道組織の会長であるという事実を知る人間はほとんどいない。私はその事実と父から聞いた尾道の秘密の存在をちらつかせ、とある裏取引をクルスに持ちかけたのだ。それが兵配図の密航、そして架空の戸籍を与えるヒューマンロンダリングだな。ああそうだ、中国という国家に存在を認められない兵配図の子供たち、戸籍がなく教育もなく、ただ裏社会での将来だけが約束された存在だから、彼らは日本人に生まれ変わるために我々から莫大な借金を背負わされることも厭わなかった。密入国のお題は子供たちの出世払いってことかよ。我々は慈善家ではないが、本気で同胞の子供たちを救ってやりたいという気持ちも持っていた。兵配図たちの身になってみれば、私たちだけが唯一の救い主だったはずだ。分かったよ。で、そこにクルスがどう絡んでくる？造船業という密入国に最適な密航ルートを持ち、その上日本の国家権力を裏から意のままに操れる人間クルス・タケルは、私のヒューマンロンダリング計画にとって必要不可欠な人間だった。クルスは密入国に手を貸し、兵配図に架空の日本人の戸籍を与えた。かなりのリスクがあったはずだ。それだけ尾道の秘密を守ることがクルスにとっては重要だったということだろう。だがとにかく私の思惑通りに取引は成立した。以来私は中国本土で最王会に日本不可侵の命令を出し、クルスとの無駄な接触を避けるようにした。私が尾道の秘密の核心を知らないと気づかせるわけにはいかないのでな。じゃあどうして今になってあんたらは日本にやってきた？1年前のアジア街の大火事、あれは東条会があんたらを引き込むために起こしたんだろう。知らないとは言わせねえぞ。全てはクルス・タケルの息子岩見恒夫が仕組んだことだ。あの男は密かに私の息子ジミーローと手を結び、東条会の菅井をも巻き込んで西洋会に日本進出を求めてきた。He wanted a forest fire somewhere. Beep, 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 beep. And this is Beat Takeshi during his prime. Look at Beat Takeshi do things. Like, look at it. It's a Triforce! The Zelda building. The Zelda building is real. どうですか? いい眺めでしょう。
あの炎の大きさが私の誠意だとお受け取りいただきたい。それじゃあ我々とあなた方の永遠の絆と繁栄を祝して乾杯してもよろしいですかな。うざー。Must just be the wine. Actually, this is Kazama. You don't understand. Rosa, we are here to get this far because of this Jimmy. Thank you, Jimmy. You have a good successor.岩見社長、父は滅多なことでは私を褒めてはくれません。ですが今日は期待していいと思っています。なあ、then that's understandable. Zelda building though. Zelda building.老爹，现在燃烧的那区域是亚细亚街，从今天起就是祭望会的领地了。Damned， 儿子，你也太放肆了吧？啥？我什么时候说过我要进出神室厅的？我只有说过不准接近库鲁斯在的日本。What's funny if I stay there？ 理由告诉你了。どうかしましたか？这次的事全部给我撤回。站起来，我们走。岩見社長、お父上によろしくお伝えください。私たちはそろそろ失礼します。お待ちください、総帥。何か？I heard it. この件についてはジミーと私とで進めてきました。父のクルスは一切感知していません。それともう一つ。您无法拒绝这个要求。Thank you。あなたも人が悪い。中国語が堪能とは知らなかった。だが私にこの話を断れないというのはどういう理由でだ？尾道の秘密ですよ。あなたはあの秘密の核心を知らないですよね。ご子息と先日食事をさせていただいた時です。酔った彼はご機嫌でこう言ってましたよ。親父は知りもしない秘密でクルスを脅し、そのハッタリがバレることにビビっていると何度も何度もね。お前、酒で口が軽くなる人間というのは非常に扱いやすい。クルスには知られてない。大丈夫だ。西洋会がなぜ日本不可侵などと言っているのか、それはあなたが秘密の核心を知らないとクルス・タケルに気づかせたくないからだ。そのためにはなるべく父との接触を避ける必要がある。ご安心ください。父には内緒にしておきます。もし父がこのことを知れば、尾道から入り込んだヘイハイツたちは始末されることでしょう。そうなっては大変だ。お前はなぜ我々をカムロ町に引き込もうとする？目的は何だ？カムロ町東上海再生計画。カムロ町東上海再生計画。Yeah, that's right. The revival of Tojo. 目的は
菅井と染谷を使って東条会を乗っ取り、ゆくゆくは神室町の利権を全てその手に入れるというものだった。西洋会はそれを実現するための駒にしか過ぎなかった。だがあんたはそれを飲むしかなかった。ああ、あんたは自分がやったヒューマンロンダリングがあだになって人質を取られた形になったってわけか。あとは桐生さん、あなたも知っての通り、石見恒夫は我々西洋会や菅井に神室町の抗争を演じさせ、まず東条会の六代目を警察に逮捕させた。そして自分の言いなりになる菅井に東条会の実権を握らせると、今度は用済みとなった私の命を狙った。おそらく恒夫はアジア街に我々を招いた時からそのつもりでいたのだろう。だがその時身代わりに殺されたのがあんたの息子ジミー・ローカー。一方でクルスからしても恒夫の暴走は悪夢だったはずだ。私が息子を殺された報復に尾道の秘密を暴露すると恐れることになった。だからクルスは広瀬を使いによこし、まずは私に日本からの撤退を迫った。ユータを西洋会の後継者に差し出すことでな。あんたが一人でそう言ってるだけだ。おやつさんがそんなこと、俺は信じない。クルスや広瀬にとって尾道の秘密というのは、oh, yeah. もはや呪縛だ。だから広瀬はユータを私への刺客に仕立て上げた。彼らはもう私の口を塞ぐのに手段を選ばない。黙れって。桐生さん、あなたも広瀬を疑うことはできないか。 Probably, debatably. 広瀬の親分は長いこと遥かをかくまってくれた恩人だ。あの人がいなけりゃ、遥かも春とも今頃どうなってたかわからねえ。俺もユータと同じ気持ちだ。広瀬の親分を信じたい。このビルに屋上があったな。あ、ここから先は桐生さん、あなたと二人で話したい。屋上で待っている。Thank you to the roof. 少しいいか、キリュウ。ハルカのことなんだな。何かあったのか。回復の兆しが出てきた。え？本当ですか？お前らがアジア街に行っている間、ハルカのいる警察病院でハルトをかくまってたんだ。その時、偶然かもしれんが、眠っていたあいつの目から涙がこぼれた。あいつも必死になって目覚まそうとしてるんだ。たまにはいいニュースもねえとな。そうか。ありがとうな、伊達さん。ハルカカミオ Just at the end? damn it. Still very night time. Very unfortunate.Climbing up the roof. The rookie tower. So. Oh. Sorry. Rookies are finished. Kiryu-san. Onomichi no kimitsu wa anata ni takusu.私にはもうあまり時間が残されていない。なんだと。Prophet, you will die. Source me. I made it up. I've wrapped some forehead that's only secret of Onomichi for you. これを。A 4GB SD card contains the secrets of Onomichi?The hell?
先代が私に託したマイクロフィルムのデータ、あなたの持っている携帯で読み込めるはず。That's right. さっきあんたが言った。SD カード。暗号が入っているって。Literally. まあ、解読すれば尾道の秘密を暴く鍵となる。私には解けなかったが、尾道に詳しいものになら何かわかるかもしれない。そしてあなたが尾道の秘密に迫れば、その前に立ちふさがるのが広瀬だ。彼はあなたを殺してでも阻止しに来るだろう。なぜ俺に秘密を託すことにした？あなたは沢村遥の親代わりだ。私の息子が愛した娘の父親。つまり我々は両家の父親同士ということになるな。もちろん今更私にユータの父親面する資格はない。それでも私が尾道の秘密と息子のことを託せる相手はあなただけだ。ユータを。ユータにとって広瀬という男は親と言うべき存在らしい。その広瀬を疑い続けて生きていくことは辛いはずだ。何らかの決着が必要になる。そして尾道の秘密を暴くことがそのきっかけになるはずだ。待て、もう一つ。あんたさっき時間が残されてないと言っていたな。Because I revealed the secret in an SD card。どういうことだ。私は宇佐美優太を後継者とすることを断念したと組織に連絡を入れた。何？それは採用界の血の掟を守れなかったということを意味する。組織は存続するために私に代わる新たな総帥を立てるだろう。同時に掟を破った者には相応の償いが求められる。それじゃあんたは。間もなく採用界の資格が私の元に来るはずだ。私が一緒にいては足手まといになる。採用界はアジア外から撤退する。心残りは岩見常雄に殺されたジミーローの敵を取ってやれなかったことだ。ロー、ユータに何か伝えることは。私はあの子の赤ん坊を殺そうとした男だ。最後に可愛い孫の顔を見れてよかったなどと言っても信じてはもらえまい。Let's get personal. Like 304, the wrong thing. Hey guys, Gus here. Hmm? Lou, what was that?あいつはもう二度と俺たちの前には現れない。え、ローは俺に尾道の秘密を暴く鍵を託していった。うん、俺はこれから尾道に向かう。秘密を暴きに行くってことは。ああ、ただその前に広瀬一家の連中とも話す必要がある。あいつらが親と慕ってきた広瀬の親分と対決することになるかもしれないんだ。俺にはあいつらに通さなきゃならねえ筋がある。なんでお前がそこまでしなきゃならねえんだ。ローが姿消したってんならもう春とや遥が狙われる理由もなくなるんじゃねえか。お前がこれ以上尾道に首突っ込む必要はねえ。Yes. 違うか。広瀬一家のあいつらをこの件に巻き込んできたのは間違いなく俺だ。それをもう俺の用は済んだと
今さら手引くなんて真似はしたくない。たく、yeah. お前ってやつは変わらねえな。Doesn't change, he'll never change. 分かったよ、もう勝手にしろ。ユータ、お前はハルトを連れてハルカのところへ行け。え？尾道へは俺一人で行く。な、なんですか？いや、俺も行きますよ。俺はな、ユータ、俺の目の前でハルカの両親が死んだ日、誓ったことがある。あいつもいつか好きな男ができて子供を持つだろう。そんな日が来るまで俺があいつの親でいようってな。兄貴、今の遥かには誰かがそばにいてやる必要がある。だがそれは父親の役目じゃない、お前にしかできないことだ。そうはいきませんよ。ローは広瀬のおやさんのことを好き放題でたらめ並べていったんすよ。俺はおやさんの無実を尾道で確かめなきゃなんないんす。それでやっぱりおやさんが無実だったら、俺は今度こそあのローをぶっ殺してやる。おい、なんだよ。He got pissed off. I'm arresting you. You're terrible.デカの前で随分な言い草だな。舐めてんのかお前。いや、そういうわけじゃ。いさら。宇佐美優太、さっき起きたアジア街の火事の件でお前に話がある。ちょっと冗談。ジョーク。こいつのことは任しとけ。だってさ。だって娘の人は。No. お前も娘を持つ父親だったんだよな。若い男に娘取られる気持ちはどうだ。俺にはよくわかるよ。Too well. Getting people on me over here. 急に先輩風吹かさないでくれ。先輩って。ほれ、行くぞ。Isn't Masamune-sama so much older? 頼むよ、ちょっと勘弁してくれって。I guess you can wait around until night. Sorry, can I drink here?No? それじゃ。I'll take that as a no, thank you very much. Not like I have too much to do. I had a few directions to say, get me to a taxi.すまんねえ。時間食っちまった。おお、寿司さんだよ。でも、ほら、ほら。その目つきが気に入らねえ。さあ、来てよ。取らせやがって。はい、どうしよう。はい、あんたのシェフのスーシーさんまい。 I certainly don't want to question it. いらっ。
Yeah. 気に入ったぜ。Delicious. ありがとうございました。Yay. We've played a lot today. I'm not really sure where to start.And we get richer with time. Might play the cat. Who knows? I will not find the cat running around. Well, I guess we'll head over to Daxi. Nothing more we can do.Maybe some stats. I got and done it. I increased my attack to 200. Increased my health as well. Okay.They're like a 300 spins. かしこまりました。それでは出発いたします。I think that's not money, that's her empty cash money. Oh! They go on the other should be at the office. Then why go to Camarocho? Well... Shucks, the gang wants to fight me.That's a weird looking gang. Hey guys, it's me, Kiryu Kazuma. Three moves to you, or going to me. Well, you got a gun! Kiryu san, you know. Haven't even watched the video. Here's my message to you. Here's my message to you. Here's my message to you. Do you, The reason? I want to wear my red.I want to not be my dragon tattoo, and I like to not be dead. 俺もそんなもん聞く義理はないな。ほうですか。こっちも手段は選ばんど。大っぴらにやっても構わんのじゃ。やってみろ。話はしまいじゃの。踊れな。ぶち壊したれ。聞きたいです。Well, joining about a billion people today. Me. Join us. I feel unfortunate today, guys. But, fuck! Not today. I'm a living man. In this sandwich. Guys, run. Ouch. Ah, nah. You brought the gang. Whole gang. Yeah,
たち。Okay, now I get it. Jeez. Ira. Nothing like spending money on food. 気に入ったぜ。Thank you. ありがとうございました。昭和の黒幕と呼ばれた大道寺実氏ですが、今は面会謝絶ということで、うん、訪れる財政界の大物たちも病状を知ることができないとのことで、深刻な状況が続いているとみられています。Very nice. 大道寺氏は戦争中旧日本海軍の高級将校でしたが、戦後 GHQ の占領期の後、歴代の内閣に強い影響力を持ち続けていると言われます。 Hey guys, I heard you're watching government documentaries, guys. いつ帰ってきたんじゃ。連絡しなくてもらった。 Your boy is arrested, by the way. それより、ユータは無事なんすか。ああ、ただあいつはカムロ町に置いてきた。今まで何があったんじゃ、兄貴。そいつを話しに来た。 That's right, we're gonna burn excavators today. 座ってくれ。Can I get an excavator? No. Damn it. We wait until night to discuss about this? Okay, what is this? This plot sucks. What type of tissue box? Oyasan ga Ro を殺すためにユータを道具にした。で、一緒に死ぬように仕向けた。あんたの話はそういう風に聞こえるんじゃの。奇遇じゃの、かしら。No. わしもじゃ。俺もローから聞いた話だ。だが、広瀬の親分は今どこにいる。最後にお前らがあの人を見たのはいつだ。おやっさんがブラッと出ていくんはいつものことじゃ。そのうち帰ってくると思いますけ。もし俺が尾道の秘密を暴こうとすれば、そこへ親分が現れるって話だ。その時はあの人はユータやロウのように俺のことも殺そうとする。それもロウが言うとるだけだろうが。ああ、確かにな。わしと松永はノーは兄貴、ほんのガキン頃から広瀬のおやっさんに世話かけてきたんじゃ。わしらは父親がおらんかったけ、あん人がずっと親代わりよ。広瀬一家の歴史っちゅんは、そんじょそこらの国とは違うんじゃ。それを中国の家のたわごとに踊らされて、わしらにおやっさんを疑えちゅんか。どうなんじゃ、あ、キリュウの兄貴。ローの話を頭っからお前らが聞く気になるねえのは分かってる。俺だって信じたくはねえ。信じとうはないが、信じとるっちゅうことかい。ほいじゃったら、キリュウさん、わしらはもうあんたを兄貴とは呼べん。だがもし尾道の秘密を前にして、そこに親分が現れたとしたら、お前らはうちに
親試すようなバカはおらんで、わしらは黙って親の言うことに従えやええ。我も元極道じゃったら分かっとるはずじゃ。都合のいい時だけ極道風吹かすのか。Yes. わりゃ、なんじゃいよなら、キリュウさん。王者、わしらの頭をバカにしとるんか。踊れら手出すな。表出やキリュウ。わしと差しで蹴りつけたらんかい。I'm gonna make time to walk out. You guys wait like 12 hours to talk with him. What do you want, jokes? Wait, I can't have the letter E anymore, sorry. Let's play it again. またお前とやり合うことになるとはね。なげろ。Come on, the Kashi to get Kitana was better than you were. 好きにしたらいい。じゃが、わしは手加減せんど。広島ヤクザの意地注文を見しちゃる。オッケー。我も殺す気で来いや。I just want to get the easy item. No. Not yet. Jesus, motorcycle did so much help. Listen to you, Biff. You owe me a few hundred thousand monies. Nanja, Odre. Mother, what do you fight? Hikondoria. Jigaunja, Kashira. Jamaga Haitade. Nah, the Yakuzers? Honky no Rinjuja. Suzuki wa ato da Nagumo. Jaga.こいつらは何の目的じゃ。クルス会長からの使いだろう。俺が尾道にいるのが気に食わねえらしい。あんたが尾道の秘密を暴こうとしとるからか。もういい、ナグモ。連中に俺とはもう切れたと言え。そうすればお前らは見逃してもらえる。今さらソガーナみっともないまでできんわい。オッケー。ええんじゃな、頭。
本家の連中に見せたらや、わしら広瀬一家がなんぼのもんかっちゅうのの。Good fight! Love this game. Evil for my team. That was it. And then you get the witness of death. Nagumo. You're pissed. Kurus Kaichou ga Onomichi no himitsu o mamoro to shite iru no wa machigai nai. Hou mitai ja no. Yep. Hoi ja ga Oyasu-san mo sou ja to wa kagiran de. Oyabun o shinjite iru nara shikkari sono me de tashikameru.聞いちまった疑いを抱えたままずっとあの人を親と呼び続けんのか。広瀬一家の絆は取り繕って守んなきゃなんねえ程度のもんじゃねえだろう。当たり前じゃ。え、あ、ほいじゃ秘密を暴きに行くんか頭。でももし親さんがわしらをそのほんまに襲ってきたら、もしもの話はもういいんじゃ。わしはええ加減そがにややこしい話はもうごめんじゃ。組の子分がおやすさんとあのにいちいち迷うことがあるんか。わしも腹は決まりましたけ、あんたと一緒に尾道の秘密とやらを暴く。ただしわしらが動くんはあんたにおやっさんの無実を証明するためじゃ。それが分かった暁にはしっかり詫び入れてもらわんといけんど。ああ、そん時は俺のことを好きにしていい。男に二言はないの、桐生の兄貴。また兄貴じゃ言うとる。相変わらず勝手なお人じゃ。踊れも腹は決め、松永。田頭もええの。で、どこ行ったら尾道の秘密を暴けるんじゃ。こいつは牢に託されたある場所を示す暗号らしい。ただ問題は俺にも牢にも読み解けなかったってことだ。あ？解読するにはお前らの力が必要だ。Use a picture. これがローから受け取った画像だ。It's 4GB。なんじゃこりゃ。ローが渡した暗号ってこれだけか。ああ。この暗号がどこかの場所を示しているらしい。使われとるアルファベットは J、B、R、N、M、E、O、I、K。 使われとる数字は7、7、36、1、7、9、22、1、1。見る限りアルファベットと数字がワンセットになっとるようじゃの。ああ、これはもしかしたら開示暗号かもしれん。What ciphering man? 開示暗号。わしもネットでしか見たことがないんじゃが。例えばこの J7 で何かの文字一つ、B7 で別の文字一つを表しとる。これを解読すると何かの文章になっとる気がしますわ。ほう。あとは開示表さえあれば解けるはずなんじゃが。開示表。この暗号の元になっとる文字表ですわ。We just tried what's find the letter but not letter?
I have a pen. Good thing I have this book in handy. あいうえおの五十音表。あいうえの。こんな風に数字で置き換えたものが開示表じゃ。この開示表をもとにこんにちはを表すと15100423251という数字で表せる。ほう、なるほどな。じゃあ、ローの暗号の元になった開示表が何なんか分かればええってことか。そういうことになります。確かローは尾道に詳しい人間であれば何か分かるかもしれないと言って。もしかしたらその開示表ってのはこの土地に古くから関わっているものなのかもしれない。よっしゃ、分かった。暗号に関係しそうなものなら何でもええ。今からこの土地を片っ端から調べるんじゃ。へい。頭たちは聞き込みする言うて出て行きましたわ。わしはネットで情報を集めてみます。Just doing a whole fetch quest.